まあ、感想はポジティブですけど、非常に舞台に対してみんな真摯に取り組んでるんで、その態度が とてもいいです。やっぱり こちらが演出家として喋る言葉 にものすごく、キラキラした目で見てくれてるんで、私としても、今までの経験全部吐き出せるだけ吐き出そうというような、そういうつもりでいて、確実に、彼らがその舞台俳優として舞台役者として、成長してるという言い方でいいのかな、のは感触、そういう感触です。というか同情生と芝居を作ろうと思って、もともと道場というのはその稽古で、役者の研鑽の場であるので、技を磨く、言ってみれば柔道とか剣道とか日本の古武道 の道場をイメージしたそういう場だったんですけど、でそういうところから、本番の舞台を作ろうと思ったら、彼らを見ていて、彼らはだけで芝居を作る力はすごくあるなと思いました。それで、その時に何がいいかなと思った時に、赤鬼と芝居はかなり時間軸が自分の作品の中では非常に、直線的なんで、取り組みやすいのかなと、そういうふうに思ったのだと思います。それを語り出すと1時間ぐらい一冊の本ができるのかな。一番赤鬼というのは最初日本でワークショップ、1995年ぐらい25年ぐらい前にワークショップから始めて、その時は、別に、こういうインターナショナルなプロダクションになるという感じではなかったんですけど、ただその言葉が理解できないことによって起こることっていうのは、そういうところに、取り組みたいなと思ったんです。多分僕はイギリス留学して帰ってきたんで、そういう経験もあったのかもしれないです。でそこで、作ってるうちに思いついたのが、イギリスの役者を本当に赤鬼として異物として、登場させると面白いかなというのが始まりだったんですね。でその次にこの赤鬼というのが展開したのは、実は世田谷のパブリックシアターの当時の芸術監督で佐藤誠さんという、で彼が、孫さんが、私に、アジアのどこかの国と共同制作をしてくれないかと。でそれまで、大体共同制作というのが大体上っ面で終わるものが多くて、本当に深いものができてないんで、そういうことやれないかと言われて、それはもうすぐには受ける自信がなかったんで、まずじゃあタイに行ってワークショップやらせてくれないかと。それで、その当時もう日本版とイギリス人の赤鬼ができてたんで、それでタイに行きました。で行って、最初自分の頭では初演通り4人の役者がいろんな役をやるというバージョンを考えてたんですが、タイの役者はみんな非常に可愛い性格の人間ばっかして、帰りしなに、なんかちょっと秀樹私も連れてってよみたいな、みんなをやってて、ちょっと待ってよみたいな話になって、で東京に帰ってきてから、どうしようかなと思って思いついたのが、その4人プラスして12人の村人というふうにこう役を分けるという形にしてみたいな、非常にというのはタイにというのは、我々にとってだけど、非常にその異国情緒というか、それからやっぱり、偏見と言われたらいけないのかもしれないけど、土着的なそのこの赤鬼の話に非常に近いイメージを役者さんたちが持ってて、身体性がそういうところで、それで非常にこの作品合うなと思って、それでやって、非常に彼らのタイの言葉とか踊りとかそういうのを取り入れたら、とても、なんていうか、伝説的な舞台にはなったんですね。あれ本当に年末に3日間ぐらいしかやらなかったんですけど、あれを見た人はやっぱり非常に心から感動したと思いました。僕も客席から見てとても彼らに感動してみましたね。演出家が感動して見ることはあんまりないんですけど。
そういう舞台でした、ね、でそれから、次にイギリスでやってみようと思う。でこれはまあいろんなところで話してますけど、大失敗に終わった作品で、これはまあちょっとイギリスの現場に合わせすぎたというか、自分のまあ肩に力も入ってたこともあるのかもしれないけど、イギリスの現場の方に合わせようということで、であと致命的になったのはやっぱ翻訳ですね。それとこの赤鬼という物語がアジアの共同体の内側と似て、鬼は外側にいるっていう、そういうアジアの共同体には向いてるんだけど、ヨーロッパというのは実はそのはっきりしたこうラインがないというふうに、その当時ね、2003年の当時はそういう感覚だったんですね。だから指さされたものが鬼になるということで、非常にこう複雑にできてた。まあでも同時にその時ロンドンでやった時に、実はイギリス人以外はこの赤鬼を非常に喜んでくれた。でなぜかというと、実はイギリスにはれっきとしたラインがやっぱりあって、イギリス人は気づいてないけど、そこで暮らしてる他の人間はあのインターナショナル町ではすごくみんな気づいていて、そこが指摘されてるっていうのは、そこの中に実はその後私がずっと仕事をするキャサリン・ハンターもお客さんで見に来て、これはすごいっていう話をしてくれて、そこから始まったんですけど、まあだから非常に単純な成功した物語ではないんですね。それ でその後は韓国でやりました。で韓国は、4人の芝居に戻しました。で、まあ、イギリスの時は8人でやったのかな。で韓国の時は4人に戻しました。で、まあ4人に戻した理由は、イギリスでやった時に4対4っていう数にしてしまうと、差別者と非差別者っていう非常に、あまりにも完全懲悪的な物語に見えすぎて、そこもロンドン版がもう一つ、受け入れられなかった理由かなと思って、それでやはり、一つの身体が差別者であり非差別者であるっていう、そういう 元の作品に戻そうと思って韓国の戻し、で韓国の時は、竹と紙を使って、やはり、あと衣装も韓国の衣装に近いものという形で、まあ、韓国のスタッフさんとやったんですけど、スタッフさん役者さんとやってました。赤鬼が僕は韓国初めてなのかな、多分そうですね。で、そこ記者会見で行った時は非常に何というか、じゃ あでは私が赤鬼をやったんで、やったもんですから、そういうことは、ということは韓国人が日本人をに対してひどい扱いをしているというような、そういうことなんですかみたいな質問が来て、そういう質問が出ること自体がとても悲しいことなんですよっていう話をして、でそういう始まりだったんですけど、実際初日がいたら とても非常にいい受け入れられ方をして、韓国でその後何度も私芝居してますけど、やはりこの赤鬼が そこでうまくいったっていうことが非常に大きいんですね。でこういう流れを見ていくと、その海外でやるときっていうのの、その赤鬼っていうのは非常に、赤鬼そのものが異国の地に、漂流して、そこにたどり着いて、その土地でどうやって受け入れられるかっていう物語というか、そういう話ですけど、そのこの作品そのものがまさにその赤鬼なんですね。だから漂流していて、どこから、タイに行ったり、イギリス行ったり韓国行ったり、そこでどういうこう拒絶反応されたりとか、そういう非常に文化的な非常に差別の話ですから、あと共同体の話なんで、その土地でどういうその差別感があったりとかいうことで、非常にこう赤鬼という作品自体が赤鬼であるという象徴的な、まあ、そういうプロダクションかなと思っています。まあコロナ、まあ、今はたまたまコロナだから、そういうまあ、コロナにかかった人に対して、なんとか言われなき差別的な発言をしたりする人が出てきたりしますけど、まあ、コロナでなくても結局人にはその偏見を持っていたり差別する気持ちがあったりすること、これなかなかきれい事の世の中にどんどんなっても何かをきっかけにしょっちゅう出てくることで、だからその意味で、まあ、またちょっとさ、この前のイギリスの話に戻りますけど、
あの当時2003年20年ぐらい前、イギリスはもう自分たちは差別なんていうのはもう克服した社会問題であって、自分たちはそういうところで暮らしてないんだっていうような意識であったはずなのが、今この2020年コロナ以前からも起きてることだけど、アメリカなんかももちろんそうだけど、その今分断というやり方と、あれはもう まさに、他者を差別する、他者に対して偏見を持つという、そういうところが突然こう吹き上がってきてる。でやっぱり、世の中がこう不安定になって、自分たちが自分の生活自体が脅かされると、人はそれが始まる。つまり、誰でも やはり、ラインを引いて自分から近いものは守る、自分近いものは正しい、でも遠いものは正しくないっていう、そういう非常に単純な構造に陥るって。でこれはやっぱりこの赤鬼っていう芝居が抱えてる、あの最もあのどこでもこの作品が受け入れられたり、受け入れられ深く受け入れられなかったりする、そこの根本にあるものだと思うんですよね。で、まあ、今回あのやってみて、本当に二十何年前のだけど、極めて意識的に差別語を使ってるんですね。極めて意図的にあの時作られてありましたし、ちょうど25、6年前っていうのは、またこの日本がなんかその言葉においてきれい事のところにあのこう入り込もうとしていて、そのまあテレビなんかでよく番組なんかでよくあるけど、あのなんていうか自主規制みたいな、自分たちで規制して、そういう言葉を規制すれば差別とかそういう偏見とかなくなるという、非常に安易なあのところであって、安易というか、保身ですよね。つまりあの言葉っていうのは、その差別語というのは、言葉自体に、その言葉自体に、例えばバカって言ってる言葉には、そこ自体にはそんなに問題がないんで、誰がどういう状況で使ってるかっていうことが一番大きいんだと思うんですよね。でそこを無視して、例えばバカという言葉を使っちゃいけないっていうのは、非常に保身的に、もう使わなければ安心ですからね、その番組作りだって作品作り。でも それは単純な保身に過ぎなくて、本当のところのなんか差別感とか偏見のところには、届いてないと思うんですね、その姿勢っていうのは。だからそういうの意味では、まあ、この作品はありとあらゆる差別語を羅列してますけど、それは、その意図、そういう意図でもあるんですね。まあこれは半分ぐらい偶然、赤鬼で再会することになったと思うんですが、あの中止とかバタバタあったのと、まあ、赤鬼がこの時期にもともと公演する予定だったということ。ただまあそれで良かったのかなと自分では、あの芸術監督の作品で、再会するっていうのは、ある意味、まあ矢面に立つことですから、みんなやはり、不安は抱えているので、恐る恐る稽古もしなくちゃいけないし、恐る恐る本番もやらなくちゃいけない、でそういう状況を、まあこの、まあ、劇場に責任のある芸術監督の作品で始めるっていうことは良かったのかなとは思います。実はもうこの赤鬼、4つの組に分かれてるんで4バージョンあるんですが、あのそれぞれがそれぞれを見ながら切磋琢磨しているので、まあ、お互い非常に、いい感じで、競争心というのとはちょっと違って、あの刺激というべきかな、刺激を非常に受け合ってて、とてもいい稽古場になってます。ぜひ見に来てください。